どうも、大悟です。今回は勉強法です。勉強法というか記憶術ですね。で、よく勉強の方法とか記憶のテクニックってあるんですけど、インプットの方法ばっか教えてるんですよ。インプットの方法、どうやったら速読で早く本が読めるか、頭に入れられるのか、どういうふうにすれば物を覚えられるのか。はっきり言います。勉強とか記憶っていうのは、まあ、短期記憶でね、一瞬覚えときゃいいんだったら別ですけど、そうじゃなくて、人生とか生活の中で皆さん役に立っていきたいわけですね。いざって時に知識を使いたいから勉強して覚えるわけですよね。で、こういういざって時に使える知識を身につけたいんだったら、インプットも大事だけど、でもインプットより大事なのはアウトプットなんですよ。もっと言うと、あれなんだったっけ、覚えてるんだけど、こういう時どういう風に言えばいいんだな、みたいな風にですね、出てこない時ありますよね。そう、つまり記憶が出てこない時に、それをどうやったら無理やり皆さんの脳の中から引っ張り出せるのか、必要な情報を。で、これをですね、今日はご紹介します。脳の中から、もう忘れかけの情報を引っ張り出しやすくするための方法っていうのをね、つまり思い出しやすくするための方法っていうのを今日は解説したいと思います。このチャンネルではこういう風に様々な心理学や科学の知識から、皆さんの人生に役に立つのテクニックをご紹介するということをですね、やってますので、ぜひですね、チャンネル登録の方もよろしくお願いします。というわけで今日はですね、どうしても思い出したいんだけど、でもどうしても思い出せないっていう、状況で、皆さんの記憶を引っ張り出すためのテクニックをご紹介します。で、この無理やり引っ張り出すのが超重要で、実は、よくね、ほらね、学校とかで忘れる前に復習しましょうって言われるでしょ。あれ大嘘ですからね、忘れてから悔しい思いをしたりとか、あー出てこない、どうしようどうしよう、ちくしょうって思いながら思い出したことっていうのは人間覚えるんですね。つまり、僕らは、一回インプットした情報をアウトプットするときに覚えます。で、もっと言うと、このアウトプットするときに、辛さとか苦しみとか悔しさとか、思い出すことができた嬉しさとか、そういう感情が乗ったときに、この記憶ってのは長期記憶として定着するんですよ。だから、忘れる前にやすやすと思い出し続けてると、それいつか忘れちゃうわけですね。で、そうじゃなくて、忘れかけのときに、苦労して、ちょっと、ってなって思い出す。忘れちゃったって思いながら思い出す。これが重要なんですよ。じゃあどうやったら引っ張り出せるのか。今日そのテクニックをご紹介します。今日の、テクニックには実はかっこいい名前がついております。名前は、カテゴリークラスターリコールですね。ドーンみたいな、ここにね。ちょっと僕編集しないんで出さないんですけど、ドーンね。カテゴリークラスターリコールですね。CCR ってテクニックですね。はい。これですね、もともと人間ってすごい忘れっぽい生き物です。当たり前ですが。ね、例えば、メモリーパレスとか、特殊な記憶術とかをですね、使わないと、やっぱりね、記憶ってのはどんどん消えてきます。で、僕もこう、流暢にですね、いろいろ喋ったりとか、講演とかでももうね、90分とかね、1時間とかのですね、講演とかでも、もう好きなだけも喋れるわけですよ。何もカンペとかなくても、研究の話とかポンポン出せるんですけど、でもこれは、僕はですね、いろんなこうアウトプットの仕方を結構たくさん、練習してるんですよ。インプットよりもアウトプット、インプットするときは僕も適当にバーって本を読んで、本を読むときも読書術ありますが、でも最低限のところだけ踏まえて本を読んで、その後もアウトプットの方にですね、圧倒的に時間をかけるんですよ。で、今日はそんなですね、僕が使ってるテクニックの一つで、効率よくですね、思い出すための方法についてご紹介します。カテゴリークラスターリコールってこれ何かっていうとですね、これオーストラリアのですね、ジェームスクック大学によるですね、実験で判明したものです。これ、女性がひったくりに遭うっていうですね、ビデオをね、2分間見てもらって、で、そのビデオの中に出てきた、その女性のひったくりのですね、動画のビデオの中に出てきたシーンを細かく思い出してもらうっていう実験を行ったんですね。つまり、インプットするときに覚えてくださいっていうよりかは、動画を見てもらって、それを思い出してもらうという実験です。で、2つのパターンに分けてあります。で、1つ目がフリーリコールですね。これはもう動画の中で何が起きたのかってことを自由に思い出してくださいって言って思い出してもらったグループ。で、2つ目のグループが CCR、カテゴリークラスターリコールを使ってグループですね。で、このカテゴリークラスターリコールって何ぞやってなんですけど、これは、動画の内容とかシーンとか情報とかをですね、いくつかに分けてそれぞれの項目ごとに思い出していくってことです。例えばこの、女性がですね、ひったくりにですね、会う、じゃあ例えばビデオ、とかをですね、思い出してもらうんだったら、例えば、女性はどんな、髪型でしたか、女性はどんな服装でしたか、犯人の男性はどんな、髪型でしたか、どんな服装でしたか、ひったくられるときには、どういう状況でひったくられましたかみたいな風にこうカテゴリーを分けるんですよ。思い出す内容を。つまり、全体をぼんやり思い出そうとするんじゃなくて、最初に思い出したいと思う要素を頭の中で決めて、これ一個ずつ思い出していくんですね。っていう、ただこれだけなんですよ。その動画の中の内容とか思い出したいことをいくつかのカテゴリーに分けて、そのカテゴリーごとにですね、記憶を探っていくっていうのが、このカテゴリークラスターリコールですね。はい。例えば、実際この実験では、まずですね、こう、一番最初には、被害者の女性が、ひったくりにあった被害者の女性が、どんな見た目でしたかってことを思い出してもらって、それから、その犯人とか、その被害者の人が、その後どんなことをしたのか。
でその後は、じゃあ犯罪が起こった瞬間っていうのはどういう環境で起こっていたのか、ひったくりが起きた瞬間はどんな環境だったかみたいな風にこう軽く分けたんですよ。3つぐらいに分けて、で思い出してもらったんですね。はい、だからあえて記憶にこう、カテゴリーを無理やり作って思い出してもらったんです。で結果どうなったかというとですね、なんとですね、カテゴリークラスターリコールを使って思い出した場合っていうのは、フリーリコール順位を思い出してもらった場合に比べてですね、記憶の正確さが格段に上がっちゃったんですよね。これも明らかにだいたいポイントで 34.85 ポイント対、26.55 ポイントなんで結構の差がついてるんですよ。だから、自分の中で、思い出すときに、例えばもう一人でその動画を思い出したりとか、グループでみんなで思い出すとか、いろんなパターンを試したんですけど、一番思い出しやすかったのはやっぱり自由にですね思い出すことよりも、このカテゴリークラスターリコール、その動画とか自分が思い出したい内容をカテゴリーに分けて思い出していくってことをやると、記憶がですね再現されやすかったってことが分かったんですよ。これなかなかすごいですよね。そうで、だから例えばマインドマップとか僕も使いますけど、こういうマインドマップとか使うことによって、あるいはこうね、カテゴリーにですね物事を分けることによって、例えばこの本なんかもこれ適当に入ってる意味で一応カテゴリーに分かれてるんですが、僕もだから本の絵を思い出すときには、あ、この内容の本だと本棚のこの辺の位置にあるよなみたいな、ね、カテゴリーで分けてるんですよ。こうするとね、やっぱ本の内容っていうのが出てきやすくなるんですよ。だから、結局ですね、僕らってカテゴリーに分けることによって記憶をですね引っ張り出すきやすくなるので、もしどうしても皆さんが記憶出てこないなと思った時には、あ、この記憶はどんなカテゴリーだったっけかなってカテゴリーからですね考えていくと思い出しやすくなりますよってお話なんですよね。ちなみにこのクラスター化によるですね、記憶のですね再現率の高さっていうのは1960年代ぐらいからですねずっとですねあるんじゃないかってことを言われたんですよ。でこれで、そのですね昔の実験、1960年代の実験では、言葉をカテゴリー分けしてですね思い出してもらうってことをやってたんですよね。例えばまあ簡単に言うと、そうですね、じゃあ英語単語を覚えるときは、じゃあ例えばその英単語を普通に一個一個の単語で覚えるかは、例えばじゃあ僕の場合だったら、ワインで、ワインの味を表現するときによく使われる単語とか言ってこうクラスターを作るんですよ。そう。で、あとは、例えば、人間の体の部位だったら、筋肉に関する単語とか、なんでもいいんですけど、こうやってこうクラスター分けておくんですよ。で、これで例えば単語を見たときに、あ、この単語は確か、ワインの味を表すときによく使ってた単語だな、どんな意味だったかなとか、魚とかでもいいんですよ。あ、これはよく、レストランに行ったときに、魚の名前、魚料理に出てくる単語だな、みたいな風にですね、まずはカテゴリーを思い出してください。で、そのカテゴリーから徐々にですね、探ってってあげると、こう、思い出しやすくなるんですよね。だからインプットするときもそうなんですが、アウトプットするときにも、この単語どのカテゴリーに入ってかなってことを考えてあげるだけで、記憶が出てきやすくなるんですね。で、これは何でかっていうと、やっぱりね、記憶ってね、手がかりがないと思い出せないんですよ。だから、ちょっとしたですね、ことを見たりとか、ちょっとしたこう何かのきっかけで記憶がファッってね、思い出した、思い出した、あれだっていう風になることありますよね。あれは何でかっていうと、その、記憶っていうのは手がかりがいっぱいあって、この手がかりがつかめると、そのもですね、その先にある記憶もですね、思い出せるようになるんですけど、一旦特定のこのカテゴリーに集中することによって、手がかりが見つかりやすくなるんですよ。で、この結果、記憶がですね、再生されやすくなるよって話なんですよね。はい。だからぜひ皆さんもですね、この単語どんなカテゴリーだったっけってことを考えて、カテゴリーから思い出してみること。で、そして自分は何か覚えたいと思って勉強するときは、これは一体この知識はどんなカテゴリーのもんなんだろうかってことを考えてあげると、圧倒的に思い出しやすくなると思うんで、ぜひですね CCR カテゴリークラスターリコールぜひ使ってみてください。というわけで今日のおすすめなんですけど、さっき、ね、メモリーパレスって話をしましたよね。記憶の宮殿ってやつなんですけど、膨大な情報をですね、かなり正確に覚えることができるっていうテクニックなんですけど、こういった、いわゆるですね、こう記憶のプロたちが使ってるテクニックって難しそうに見えるんですけど、一回練習するとね、結構簡単に使えるんですよ。で、一応このやり方を解説してる本をですね、今日おすすめの、書籍としてご紹介しておきます。今日の、おすすめの本はですね、番組タイトルとしての説明欄の方からご覧ください。今日のおすすめの本は、記憶に自信のなかった私が世界記憶力選手権で8回優勝した最強のテクニックっていうですね、本ですね。これ結構面白いですよ。要所の翻訳なんですけど、まあ、いわゆる世界記憶力選手権ってほら、昔見たことありません？トランプのさ何組もあるさ、トランプの束が渡されて、それを完全にシャッフルされて、それをですねこう一定時間でこう全部見て、何組も束があるのにそれを全部見て、その順番も全部ですね記憶するみたいな記憶力選手権ってありますけど、あんなですねいわゆるもうスーパーマンですよね、どうやってやってんのみたいな。で、そんな、記憶を、作るときにですね、実はこれいわゆるこうレインマンみたいな特殊な能力を持ってる人って思いがちなんですよ。実はこれ訓練でできるよと。で、それでもともと記憶力に自信がなかった著者がどうやってその自分のですね記憶の力を鍛えて、世界記憶力選手権でトップに立ったのかと、しかも8回も
8回ってもう完全に技術的な将棋ですからね、運じゃないですから、それをですね解説してる本になりますので面白いんでぜひチェックしてみてください。結構使えると思います。で8回優勝するところまで練習するのは大変ですが、あのなんか物覚えがいいねとかよく覚えてるねって周りから感心されるぐらいのレベルには全然なります。でさらに記憶の定着が良くなるとアイデアも出やすくなるし問題も解決しやすくなるんですよ。パニックになる前にあこの時はこうすればいいんだってことをポンと思い出せるので、ぜひですね一生ものになると思うのでぜひ身につけてみてください。で今日は続きの動画で、インプットのテクニックもご紹介しておきます。と言ってもやっぱりねアウトプットの、ね、技術ももちろん大事なんですけどの方が大事だと僕は思うんですけど、インプットしたもんじゃないとやっぱりアウトプットできないので、でインプットするときにですねやっぱり勉強が苦手、集中力が続かないってことを言ると思うんですけど、勉強は技術です、はっきり言いますけど。でさらに言うと皆さんが学生の時に学んだ勉強法のテクニックって科学的根拠はございません。さっき言った復習は忘れる前にやりましょうみたいな、あの科学的根拠はないですね、話がまかり通ったりする世界なんで、ちょっと勉強するだけで皆さんねもう全然あの今までの勉強でですね、開いた差っていうのをですね埋められるんですよ。というわけで今日は続きの動画で皆さんに科学的に正しい、証明されている超効率的なですね勉強法をご紹介したいと思います。今日の続きの動画は番組タイトル下の説明欄また YouTube のですねコメント欄の方からご覧ください。今日の次の動画科学的に証明されている勉強法10選ということで前後編に分けてありますが、これ僕が使っている最強の勉強テクニックというか、まあ、現時点で科学がですね見つけた、おそらく最も効率が良く最強の勉強のテクニックを10個、ご紹介するという内容になってますので、ぜひですね10個全部やらなくてもいいんですけど、まあ3つから5つぐらいやるだけでもだいぶ人生変わると思うのでぜひですね続きの動画、チェックしてみてください。それでは続きの動画番組タイトルの説明欄または YouTube のコメント欄の方から科学的に証明されている勉強法10選ぜひご覧ください。それでは。